い、皆さんこんにちは、タナショーです。ってことで本日はですね、タナショーね、ブラックジャックとかポーカーとかそういうの結構好きでよく遊んでるんですけど、まあ、やっぱりね、でもお家で雰囲気あるカジノをこう味わいたいっていう時あるじゃないですか。俺だけ？まあ、多分皆さんね、あると思うんですけど、ってことで今回はですね、そのね、ポーカーとかブラックジャックで使うアイテムをですね、テムの方でいろいろ購入してきました。まあ、実際に買ってみてね、どんな感じだったかというのをね、皆さんにレビューしたいと思います。はい、まずね、このブラックジャック用のカードケースなんですけど、これ普通に良かったですね。これあるだけで、一気にディーラーやってる感がすごい出る。はい、ということで、このカードシャッフラー、オートマティックカードシャッフラーなんですけど、単三電池4本で、動くんですけど、まあ、特に壊れていることもなくね、めちゃめちゃスムーズに動いて、めっちゃ綺麗にシャッフルできました。やっぱトランプシャッフルするのって結構めんどくさいじゃないですか。だからこれ一つあるだけでマジで時間短縮になります。はい、続いてこちらのね、このなんかすごいかっこいいメダル、めちゃめちゃ重量感あってですね、しっかりと綺麗にね、刻印も入ってて、なんかポーカーで優勝した人とかにですね、プレゼントしたら喜ばれそうです。はい、続いてはね、このポーカー用のマットですね。裏がしっかりなんかラバーみたいな感じで滑り止めになってて、めちゃめちゃ触り心地もいいですね。はい、やっぱりラバーマットなんで独特な匂いがするんですけど、まあ、これあるだけで一気に雰囲気増すんでいい感じです。はい、でこちらのトランプなんですけど、プラスチックのトランプなんですけど、めちゃめちゃね、滑ります。すごいね、滑らかに滑るし、この文字がすごい大きく書いてあるからめちゃめちゃ見やすいですね。ブラックジャックに向いてるトランプかなっていう感じです。はじめ。じゃあお願いします。はい、まず2枚のいきます。まずこう、こう、で16もらえますか。もらえますか。もらえます。ヒット、ヒット、バソ、よし。なんで。はい、で今10です。もらいます。ヒット、ヒット。20。おお、ノーサンキュー。スタンドで。うん、はい。では親オープン。12。19。20。20の勝利。おめでとうございます。はい、全部1枚勝負。はい、最後だから。はい。はい。5枚。はい。はい。これは行くでしょう。はい、ヒット。いつ来る？6。11。11だ。ヒット。強い。11で10来たら20。もう一回行きましたよ。16、11、13。8いいか。行きましょう。ヒット。うん、ヒット。あー。バーストー！没収！ありがとうございました。はい、ってことでおじいちゃんとですね、ブラックジャック実際に今やってみたんですが、やっぱりマットとかこういうね、アイテムがあるだけで、なんか一気によりね、その世界に実際に入り込んでプレイしてるかのような気持ちになるんで、楽しいですね。ってことで今回はですね、テムの方で購入してみたんですが、まあ、タナショーの感想としては、今回購入したものはね、どれもね、満足のいく商品でした。で、ここまで見てくださった皆さんに特別なプロモーションコードがあって、概要欄の方に詳細が載ってますので、そちらもぜひチェックしてみてください。ってことで本日もご視聴ありがとうございました。